はいどうも赤星瀬尾赤星マシマシ TV、お願いいたします、はい、ラーメン豚ゴリラさんです。豚ゴリラ、北区浮間ということで、うん、浮間船戸駅ですね、はいはい、埼京線の、駅に、あ、ここいろいろあるんで詳しく解説していますが、うん、今申し上げました通り浮間船戸駅、うん、まあ歩くと9分、うん、駅前というよりはやや、住宅街に入ってったところにあるお店です、うん、駅前じゃないんですね、はい、でこちらの去年2月にですね、うん、豚ゴリラとしてオープンしたんですが、うん、去年6月に浮間食堂って店になるんですよ。これ二郎系のお店でなくなっちゃったんです。なるほど。だから1年くらい営業して、うん、6月に豚ゴリラとして再開したんですね、うん、なるほど。もちろんあの二郎系のお店に戻ったということです。なかなか規定列の変歴、規定列出ました、はい、ちなみに豚ゴリラさんの前ね、これジロリアンというお店があったんですね、はい、うん、僕行ってますけども、うん、それから長野に豚ゴリラ3というお店があったんですが、そう、どちらのお店とも全く関係がありません。あ、そう、うん、豚ゴリラ3さん閉店してるけど移転したとかではなく、うん、たまたまね、お名前が同じということです。なるほど。長野の食券、ね、食券見ていきましょう、うん、へい、ラーメン豚増しラーメン、うん、大豚増し大、うん、でミニラーメンに、まあ、中華そばもありますけど、うん、18時からですね、はい、で、下の方にですねこれ混ぜそばありますが、うん、これなんですよ、うん、今回あの、うん、これが、あ、混ぜそばも、そう、これを僕混ぜそばを頼んでるんですけど、うん、7月17日に始まって当日に行ったんですね、うん、ああ、なるほど、はい、ということでこちらです、うん、麺大盛りの全部増し増しで、豚増しが一応100円でございます、うん、へい、混ぜそばとラーメンの違いね、玉ねぎ、フライドオニオン、チーズ、卵黄がデフォで入って、デフォでありがたい、いや、特にチーズが入ってるっていうのがいいですね、ありがたいですね、結構追加トッピングとか多いですから、うん、はい、で、これね、あの豚増しすると1枚100円なんですけど、豚増しのラーメンを頼んだ場合なんと230円で5枚になるんですね、うん、あ、すごいね、これはお得です、うん、へい、よく考えて買ってみて、で先ほど言いました17日に始まって当日行ったのにパソコンが壊れたので、はい、なんとアップロードに2週間近くかかってしまったという、ありましたね、すいませんね、しかも1回できてたのに、うん、アップロードしてる間にあの故障するというね、いやだからゼロから作り直しましたよ、ね、え、さあ豚ゴリラの豚です、これがほんのり塩気豚なんです、丸いですね、いや丸いね、しっかり作ってある感じがしますね、でしょっぱすぎない硬すぎない脂身多すぎない、バランスのいい山本並みバランスのいい山本知らんてこれで、ね、後ほどこれ出しておきますけど、いや出ますよ、はい、山本並みです、そしてですね、バランスがいいんで、うん、胡椒でこうパンチを追加していくとね、すごい際立つんですね、うん、まあ山本はパンチも打てずに負けましたけど、まあ、そうね、詳しく、調べてください、詳しくは、はい、さあ、そして野菜油ですが、やはり同じくですね、あの優しい塩気が乗ってるんですね、穏やかな気持ちでザクザク食べられるね、教会で食べてるかのような風味が食べられますね、で油のこう一かけらがでかいんですね、うん、なのでそれを食って野菜を白米代わりにこう食う、なるほど、交互に、っていうのもいいですよ、うん、へい、あ、そして早めの卓上開始ですが、こちらが、うん、そう、3.3 なんですね、うん、そうやっぱり、やっぱり優しさ、優しさが続いてたんで、今回やっぱ優しさが、そうなんです、うん、序盤からかけてもね、そんなに味変にならないんで、かけちゃってもいいかなと思います、うん、豚ゴリラって優しいか、いや、優しいね、豚ゴリラ実はね、あんな風景してますけども、うん、そして麺量いってますよ、250の、台は4号で発売にしてます、重厚感です、麺のこれ、うん、重いんですね、うん、一本一本がすごく、うん、で凝縮されてるんですね、うん、すごくね、レアメタルみたいなことですよ、レアメタル、本当に質量、うん、ギュッてなってるんで、うん、はい、そしてシール、これも粘度がすごいです、うん、ドロリ感あるんで、うん、まあ、麺と同じく重厚感があるんですね、うん、なのであの重さの麺にさらに重い汁をかけてですね、うん、重々で食べてみてください、はい、マシマシ、マシマシ、重々、重々です、さあそしてね、汁自体は醤油感より旨味が強めなんです、うん、なので塩気が欲しいよって方はですね、相性かけてどんどん混ぜていくと、あの次第に、後ろ上がりに、うん、強化されていく、尻上がり、尻上がり、はい、
で、デフォルトでね、先ほどのチーズも入ってるんで、うん、やっぱりこの泥感増す、これが豚ゴリラさんの武器かもしれないですね。すごいですよ、とろみが。そしてですね、はい、ちょここで見てください、ちょっと、うん、すいません、ニンニクが入ってなかったかも、はい、はい、ということで多いあるだからこれマジ赤星さん問題があるんじゃないか。え、俺に、いや、ちゃんと言ってるけど言ってる、ちょっとね、大サイズで全部マシマシっていうのがそんなにやっぱいろんなお店で出ないから、盛り付けてる段階でね、入れたと勘違いしちゃうんじゃないかっていうお店が多いんじゃないかな。多いな今日は、はい、次はお店です、はい。で、トロミのまずさはやや渋なね、ニンニク強烈に辛います。あ、そしてですね、玉ねぎも入ってる、キリ、ドロ、カラ、トライアスロンですね、本当にですね、はい、これもトライアスロン、味のトライアスロンや、ええ、鉄人の一杯ということですわ、はい、トライアスロンを翻訳したわけです。あ、もうほら、ね、思わず麺の重さ確認しちゃいましたね。後半になるにつれね、この重さがどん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 光ってくるわけですよ、ね、やっぱりこの麺の重さですよ。混合ダブルス、オリンピックを感じますね、やっぱり優勝です、優勝です、優勝です、はい、ありがとうございます、まあ、ちなみにそのね、泥感をお酢でこう緩めてね、まあ、序盤からまあ入れてもまあさっぱりとは食べられる、それが好きな人はいいかもしれないですね、うん、はい、まあ、前回撮影した時オリンピック始まってなかったんで、うん、だから急に編集始まったらオリンピック重ねてオリンピック見てちょっと見ながらやってたんだろうなってバレバレですけども、はい、さあ、そんなところでね、マシュマテレビは 89.55、 あ、また点数もオリンピックみたいな、あ、そしてニャース選手が命名しないで名前違うからで、え、ニャースだったっけみたいな押してますけど、今回はうずらの登場はありませんでした、はい、ということでね、ニャースじゃないよ、え、なんだこれ彼もびっくりしてるね、さあ、豚とゴリラと猫の話がね、たくさん出ておりますがね、はいはい、いや、豚ゴリラさんすんませんね、ちょっとお時間かけてしまいまして、うん、まあ、初回なのに混ぜそばを頼んだんで、うん、ね、うっかり浮きまふなどまた行っちゃった時はこれラーメンを絶対頼みますんでね、うっかり、まあ、うっかりこのかな、うっかり行っちゃう、すっげえでかい公園があるのよ、浮きまふなどみたいな、知ってる、はい、あそこに住んでる人やっぱね、ちょっと近くに釣り堀もありますから、ね、ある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 、なんてあるあるある、でかいですね、ただあそこのね、でかい公園の鳩すごいですから、え、アグレッシブよ、あ、そうなの、あそこの鳩は、あ、結構来る、うん、来るあそこの鳩は来るよ、だとゴリラの猫の鳩それの人間がね、お送りしていた8分間でございましたあ、ごちそうさん、you